結構やばいなこれ。これ大丈夫？わからん。あそこ沈んでね、あれ。あの BM。やばくね？ちょっとここ。こんな感じ。もうフロント来とるやん。うわーやばい。あれ多分沈んどんばい。これもういかがいっちゃね？考えわかんないね。ちょっと下がろうか。いやでもあの車まっすぐ行ってくれんかな。ちょっと待って、水だけ見てちょっと引こうか。まだマフラーまで水は来てないんだね。立ち往生ならんこと。ああ、いけるか。あの BM 止まったっちゃねあ、やばい、これはやばい。大丈いや、いかん、やばい、横のとこまで来とる。やばい、これはやばい。ちょっとやばい。やばい、ちょっとこれはやばいぞ、俺も。ちょっと待って、もう前に行くしかない。夫？最後歩道上がった。まずいね。頼む、止まらんで。水が入ってきた。マジで？やべえ、そんなに来た。これリアルやべえちゃんの。どうする？対向逆走になるけどどうする？いや、逆走しようやん。無理やろ。オッケー。車体が浮いてしまった。もう無理。前に行くしかない。どっか上がらん。頼む、止まらんで。よかった。危なかった、今のは。わこれ水抜きいけるぞ。よかったマジで。やばかった、今のはマジで。ちょっと止めようよ。ちょっと待って。